どのバイオームか焚き火をつける前に分かる方法を教えます。よし、ヤギだからヤギだから火山バイオームです。ほら、火山バイオームです。子供の看板の後ろに書いてあります。じゃあ次行きましょう。次は猫です。猫はジャングルバイオームです。ジャングルバイオーム。いや、最近どうも魔物がはびこっておるようで、勇者などいないものですから、次村人ともども大変困ってるんです。次は雪バイオームです。雪バイオーム。知らなかった人はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。みんなバイバーイ。